次は橋の上での造園との戦いです。いずこじゃ。お気になさらず。弓砲台にいるスナイパーは移動できないですし、ハイプリーストの杖しか使わないので危険はないです。助力する。楽しそうじゃ。ラピスはレベルがかなり低いので支援をしながら攻撃です。いいかしら。この借りは返します。レギュラーから外れたキャラを使う予定はなかったのですが、レベルが高くなるほど取得経験値が減っていくので、低レベルキャラだと逆にレベルを上げやすく感じます。まだ元気じゃ。橋の上で龍脈炎を使えば完全に進路妨害できます。下にいる敵は無力なので少数で撃破しに向かいます。
しい動物が。増援部隊は龍脈炎で妨害しながら攻撃していきます。間接攻撃できないので側の上からの攻撃も有効です。助力する。行かないとなるかしら。エンブレムエンゲージ。経験値大量ゲットです。ここだ。やっやっですか。攻撃を避けなければやられていましたね。お導きを。ハンドロの速さは高くはないので要注意ですね。
業のために。あなたのために。助力する。次は僕が助けよう。敵が多くなってきたので、まとめてダメージを与えていきます。ああ、まるでおとぎ話のよう。
かった。うむうむ、エンブレムエンゲージ。ロイのエンゲージ技も炎を曲げるので妨害向きです。そこじゃ、となるかしら。トロンと踊りの組み合わせで敵の数を減らしていきます。安らかに。こちらから。ロカシラ。守るべきもののために。しないと。敵を撃破してしまったことでやられてしまうところでした。まだ増援が来ますが、止まることを信じて戦い抜きます。慎重にね。
手加減するほど甘くないわ。倒れるわけには。押したら引きます。仰せのままに。助力する。ユニットが大活躍です。増援が来なくなったのでもう一踏ん張りです。
スルー。ヘコッ。女神の舞で一気に攻勢に出ます。迷いを晴らす。助力するわ。どうじゃ。うわ。91% の攻撃が避けられてしまいました。一攫千金で500ゴールドゲットです。
ジオンのため。どうすべきか。頭に来た。足元に珍しい虫が。敵の魔防が高いので雷の剣で削れませんね。こっちで来る。ダメージが通らないですが、全員アタックで倒します。いいかし。無駄のなさ、見習わなきゃ。ハイプリーストはクロエの物理攻撃で倒していきます。いいかした、はいはい、無に帰した。
私だって哀れみの檻。許されないわね。誇りを胸に。リーカスだ。そろそろお別れだ。ここだ。やっ、僕と遊ぼうよ。勝ちましたよ、姫。援護を入れつつナッツで手ごめを刺します。いいかして短期決戦。この借りは返します。助力するわ。フランでも倒しちゃいます。予備のライブの杖はありませんでした。次回はいよいよリーフとの決戦です。